クロちゃんは今から病院行きます。はい、今日も誘引作業をやっていきたいと思います。今日誘引する木はこちらの木ですな。こちらの木は多分午前中では8割終わると思います。こっちが終わったら次はこちらとこちらの木を仕掛けます。これちょっといくらなんでも長すぎないっすかね。これ大きいんじゃないですかね。これちょっと長すぎますよこれね。これ肩の位置まで鉄筋あるんですけど、はい、こんな感じで鉄筋打ってこの枝を溜めていきます。はい、こんな感じで上等くなりました。さっき打った場所ですな。鉄筋打った場所、ここからこう来てます。こちらの木の誘引が終了しました。
次はですな、こちらの木を有利にしていきます。